皆さんこんにちは。指揮者の木村幸太郎です。今回はバイオリンとビオラを弾き比べてみます。僕は指揮者でもありますが、バイオリン、ビオラ奏者としても活動しています。僕が演奏する楽器についてお話をします。バイオリンは有名だと思いますが、知り合いや子供たちにバイオリンを生で見たり聞いたりしたことがありますかって聞くと、経験がないって答える人が多いです。今回はバイオリンとビオラを弾き比べてみますが、ご覧の通り見た目の違いがあまり分かりません。こうして比べるとビオラが少し大きいですね。弦楽器は形が大きいほど音が低くなり、小さくなると音が高くなります。弦楽器には大きさでいくと小さい順でバイオリン、ビオラ、チェロ、コントラバスになります。ビオラはちょうど中くらいの大きさで、音は人の声の音域に近い中声域です。中声とはドミソと音が重なるとミの真ん中の音を担当します。チェロやコントラバスはドを担当します。バイオリンはソです。ドミソの和音がどんな音がするか聞いてみましょう。でも実際チェロやコントラバスはもっと低い音がしますので、まずコントラバスはここぐらいです。それからチェロ、そして中声域のビオラ、そしてバイオリンはこれぐらい高い音が出ますので、これだけ幅広い音域の音が弦楽器では出ることになります。まずはバイオリンの弦一本一本がどんな音がするか演奏してみたいと思います。続いてビオラの弦が1本ずつどんな音がするか演奏してみたいと思います。バイオリンもビオラもこの弓を使って演奏します。弦を摩擦して音を出して演奏します。弓の毛は馬の尻尾でできています。こうやってですね、ちょっとネジを緩めて外れます。そしてですね、こういう風になると馬の尻尾の毛だということがよくわかると思います。馬の毛がそのままだと滑りますので、松ヤニというものを使って滑らなくします。弓の毛は消耗品ですので、毎日演奏する奏者は3ヶ月に一度交換する必要があると言われます。交換費用は7000円から1万円くらいで、小、中、倍のように毛の質にランクがあります。交換は町の弦楽器屋さんでできます。ご覧のように楽器全体には弦が4本ついています。弦は昔羊の腸でできていましたが、現在は化学繊維でもできています。この弦がですね、高額なんです。なんとですね、ビオラは4本取り替えると約2万円近くもかかります。交換目安としては弓と同じように3ヶ月と言われます。交換直後は良い音が出ますが、消耗とともに音は劣化します。弦は今ではネットでも買うことができますよ。次にバイオリンほどメジャーではないビオラのお話をします。一般の方のほとんどがビオラは大きなバイオリンと思われているでしょう。先ほども見て比べましたが、確かにバイオリンより大きいです。高い音もバイオリンと同じぐらい出ますし、バイオリンには出ない低い音が出ます。表現の幅がバイオリンよりもあります。たまにビオラを改造してバイオリンと同じ一番高い音が出る弦をつけて、5本の弦で一度にバイオリンとビオラのいいとこ取りをして楽しむ方もいます。モーツァルト、ベートーベン、ブラームス、彼らは好んでビオラを演奏しました。一般的にはマイナーな楽器かもしれませんが、音楽がわかる人は好んで選ぶ楽器でもあるんですよ。そんなビオラの気持ちを牧原紀之さんがビオラは歌うという曲で巧みに表現をしています。どんな内容かというと、オーケストラの中でビオラ奏者の存在感を表現したものなんですが、あるオーケストラの練習にビオラ奏者は遅刻をしてきます。ビオラ奏者はマイペースな人が多いので、練習時間を間違ったかもしれません。オーケストラメンバーたちはビオラがいなくてもいつもと変わらないさと思ってですね、練習を始めます。ところがなぜかいつものようには調子が出ません。そこへビオラ奏者が登場し、指揮者は分け知り顔で笑いながら、さあみんな揃ったからもう一度とタクトをツンと上げます。そしてオーケストラは高らかに歌い出します。
いつもの調子で誰もが素敵な音を奏でると続くわけですが、要するにオーケストラの中でビオラの存在というのは、存在感はね薄いかもしれませんが、いないと困るんですよ。以前に少しお話をしましたが、バイオリンはストラディバリが完成させました。ビオラは発展途上で、なんとまだ未完成の楽器です。バイオリンは規格があって全て同一のサイズ、同一の重量だったりします。オーケストラで使う楽器で規格がないのはビオラと大きなコントラバスです。未完成ですので、いい音を追求するため形などが変わり続けています。噂によると、今の人類の技術だと完成することはないそうです。頑張って。次回はバイオリンとビオラを2つ使い演奏してみます。楽器が重なり合うところをお楽しみいただこうと思います。最後までご視聴ありがとうございました。さようなら。